また剣の腕が上がったわ。勉強した甲斐があったかな。やめろソニア。誰？私を呼ぶのは。俺を忘れたのか。鬼。やっぱりソニアなんだな。これ以上村人に手を出すのはやめるんだ。どうして止めるの？やっぱりお兄ちゃんも。俺は今までずっとお前を探してきた。